魂の怒りのタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はヘブル人への手紙6章13節から20節までです。영혼의 닻이라는 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 오늘 성경 본문은 히브리서 6장 13절부터 20절까지입니다. 먼저 말씀을 봉독하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。ヘブル人への手紙6章13節から。神はアブラハムに約束されるとき、ご自分より優れたものを指して誓うことがありえないため、ご自分を指して誓い、こう言われました。私は必ずあなたを祝福し、あなたを大いに増やす。こうしてアブラハムは忍耐の末に約束のものを得ました。確かに人間は自分より優れたものを指して誓います。そして確証のための誓いというものは人間のすべての反論をやめさせます。そこで神は約束の相続者たちにご計画の変わらないことをさらにはっきり示そうと思い、誓いをもって保証されたのです。それは変えることのできない2つの事柄によって、神はこれらの事柄のゆえに偽ることができません。前に置かれている望みを捉えるために逃れてきた私たちが力強い励ましを受けるためです。この望みは私たちの魂のために安全で確かな怒りの役を果たし、またこの望みは幕の内側に入るのです。イエスは私たちの先駆けとしてそこに入り、永遠にメルキゼデクの位に等しい大祭司となられました。 아멘. 하나님께서는 아브라함에게 약속하실 때 자기보다 더 큰 분이 계시지 않냐므로 자기를 두고 맹세하시고서 말씀하시기를 내가 반드시 너에게 복을 주고 복을 줄 것이며 너를 번성하게 하고 번성하게 하겠다 하셨습니다. 그리하여 아브라함은 오랜 참음 끝에 그 약속을 받은 것입니다. 사람들은 자기보다 더 위대한 일을 두고서 맹세하십니다. 그런데 맹세는 그들에게 모든 논쟁을 끝이게 하여 주고 확정을 지어 줍니다. 그래서 하나님께서는 그 약속을 상속받는 사람들에게 하나님의 뜻이 변하지 않는다는 것을 더욱 하니 나타내 보이시려고 맹세로서 보증하여 주십니다. 이는 앞에 놓인 소망을 붙잡으려고 세상에서 피하여 나온 사람들인 우리가 이 두 가지 변할 수 없는 사실, 곧 하나님의 약속과 맹세를 의지하여 큰 위로를 받게 하려는 것입니다. 하나님께서는 약속하시고 맹세하실 때 거짓말을 하실 수 없습니다. 우리에게는 이 소망이 있으니 그것은 안전하고 확실한 영혼의 닭과 같아서 희망 안에서 들어가게 해 주십니다. 예수께서 앞서서 달려가신 분으로서 우리를 위하여 거기에 들어가셔서 멜기세덱의 계통을 따라 영원히 대제사장이 되셨습니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。愛しています。ホサ 예, ーナ。 사랑합니다. 今日は主の聖日です。私たちの主イエス・キリストが私たちの罪のために死なれた受難週でもあります。アーメン。主のその苦しみを思いながら、世に福音を喜びに知らせを伝えるの生徒なりますように願います。アメン。私たちの教会は、聖書に海に関係する言葉が出てくると、ただ通り過ぎることができません。私が韓国青年選挙会のステップなるとでも、もう私たち教会は동진ピデス語を、語のために祈っているだからです。 아멘. 우리 교회 이제 제가 한국 선언통교회 스텝이기도 하고 또 우리 에덴 복음교회가 동진 피데스오라는 배를 입양해서 기도하고 있기 때문에 그렇습니다. 요나쇼의 센초 또 요한의 목시록의 센초가 다이오데키나言葉です. 요나쇼의 센초와
ヨナを通して神様を知るものとなりましたが、ヨハネの黙示録の船長は、世が滅びる前に滅びる者たちの対応してなりました。ヤコブの手紙には、火事が出てきます。韓国語で木ですね。そして、ヘブル人への手紙には、韓国と日本の聖書では、創始者と訳されていますが、英語の聖書では、それをケティ、船長と訳しているものもあります。そうして今日の聖書箇所には、怒りという言葉が出てきます。実際に怒りはキリスト教の象徴として用いられることもありました。招待教会で。私たちはキリスト教の言えば十字架だけを思い浮かべる時代に生きていますが、初代教会では怒りもキリスト教の象徴をして用いられていました。それは共同聖書箇所にある魂の怒り。この表現は韓国語の聖書の表現です。から由来したと言われています。実際には船は私たちのキリスト教の宣教において最も重要な手段でした。パウロがローマへの交渉された行く時にも船に乗って行きました。また、ヨーロッパからアメリカの大陸に渡る時にも船が用いられました。カンサス地の由来になったメイワフラワー、メイフラワーがその船でした。また、私たちの大国民国には、あジェネラルシャマン号という船を通して、初めてこの地に聖書がもたらされました。トマス宣教師がこの聖書から陸地に聖書を渡りました。もちろん、大韓民国の多くの人々は、この船を朝鮮に侵入した船として記憶しています。教科書からこのように出てくるからです。ところが、今日の聖書箇所の魂の怒りは、信仰と密接に結びついています。この時間、それを共に見ていきたいと思います。今日の聖書箇所で魂の怒りが突然出てくるわけではありません。それはイエス様による私たちの教えの確信を植え付けるためです。それを望みとソマという言葉で説明しています。それは、先々週私たちが見たもっと良いことすなわち救いと密接に結びついています。そしてその救いの望みが私たちにただ与えられたのではなく、神の変わることのない誠実によって与えられたことを知らせるためです。この誠実を扱うの理由は、私たちと明らかに異なる誠実があることを強調するためです。私たちは世の人々を100%信頼することができません。なぜなら、世の人々は常に罪と密接につながっており、いつでも自分の罪を隠すために、嘘をつくしかないからです。しかし、神様はそうではありません。漱石15章には、
アブラハムに一つの大きな悩みがあります。神様が子孫を与えられるという子孫の約束がされたのです。しかし、その約束は長い間実現しませんでした。アブラハムは子孫に関する約束に確信を持つことができませんでした。この時、アブラハムは自分とサライの間に生まれる子の代わりに、タマスコの人、エリエゼルを代案として示しました。しかし、神様アブラハムにタマスコの人、エリエゼルではないとおっしゃいました。むしろ神様は、あなた自身から生まれ出てくるものが、あなたの後を継がなければならないとおっしゃいました。続いて神様は彼に確信を与えてくださいました。先生、よろしくお願いします。はい。そして彼を外に連れ出して仰せられた。さあ、天を見上げなさい。星を数えることができるなら、それを数えなさい。さらに仰せられた。あなたの子孫はこのようになる。 아멘. 주님께서 아브라함을 데리고 바깥으로 나가서 말씀하셨다. 하늘을 쳐다보아라. 내가 셀 수 있거든 저 별들을 세어보아라. 그리고는 주님께서 아브라함에게 말씀하셨다. 너희 자손이 저 별처럼 많아질 것이다. この時のアブラハムの姿には他の反応は出てきません。神様の前で言い返すこともしませんでした。神の前で答えもしませんでした。むしろ彼の行動はこうでした。彼は主を信じた。主はそれを彼の義と認められた。아브라함이 주님을 믿으니 주님께서는 아브라함의 그런 믿음을 의로 여기셨다. 彼は神様の約束の対する確信を持つようになりました。神はここにもう一つ約束を加えられました。カナンの地の所有を約束されます。もちろん、それはすぐに実現するものではありませんでした。400年の以上の時を持たなければならないとおっしゃいました。ところがここで、今日の聖書箇所の誓いと結びつく行為をなさいました。そして、それは誓いを持って報酬をされました。少し前に、ガラク市場で、日本では無人の積立金が15億ウォンを持って逃げたというニュースがありました。人はどんなにどんなに親しくても自分が約束したことを守らなければその責任の場から逃げてしまうのが人の誠実です。しかし神様はそうではありませんでした。当時の金と地域の約束の方式で誓いをなさいました。今日の聖書箇所では誓いと出ていますが、実際には人と人との契約の形式を借りた契約です。契約と韓国語でオニャというヘブル語の言葉はベリトです。これは刀で切るという意味を持っています。契約を守らなければ死と結び作るという
意味です。今日のアブラムと神様のように弱い者が強い者に何かを約束し、強い者は弱い者を守ることを約束されるのです。その約束を守らなければ、目の前にある犠牲のように、二つで裂かれても良いという誓いをするのです。このような誓いの意味として、当事者は裂かれた犠牲の間にあ通るの儀式を行います。しかし、漱石15章では、その裂かれた肉の間を神様だけが通られました。それが今日私たちが読んだ聖書箇所の必ずという言葉の含まれている意味です。先生、よろしくお願いします。はい。私は必ずあなたを祝福し、あなたを大いに増やす。 내가 반드시 너에게 복을 주고 복을 줄 것이다. 너를 번성하게 하고 번성하게 하겠다. 예수様が書店された前、人々に見よ。私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいますと約束されたことは、私たちへの祝福の御言葉です。私たちのうちに生きておられる神様が私たちに必ずという約束をしてくださいます。アブラムは息子イサクだけではなく、孫エサウとヤコブも見ました。ただ、見ただけではありません。エサウとヤコブが成長する姿を15年間、アブラムは守りました。アブラムは彼らを通して神の約束が実現していく姿を見、この二人の孫を通して神様の約束を間接的に見て喜びました。そしてアブラムは彼を超えてイエス・キリストによって建てられる神の御国を見て喜びました。それではここで一つの質問をすることができます。神様は本当に必ず契約を守られるお方なのか、私たちは考えてみる必要があります。18節の御言葉は、それを確信させてくれます。先生、よろしくお願いします。はい。それは変えることのできない2つの事柄によって、神はこれらの事柄のゆえに偽ることができません。前に置かれている望みを捉えるために、逃れてきた私たちが力強い励ましを受けるためです。 이는 앞에 놓인 소망을 붙잡으려고 세상에 피하여 나온 사람들인 우리가 이 두 가지 변할 수 없는 사실, 곧 하나님의 약속과 맹세를 의지하여 큰 위로를 받게 하려는 것입니다. 하나님께서는 약속하시고 맹세하실 때 거짓말을 하실 수 없습니다. 아멘. ここで変わることのできない二つのこととは、先ほど述べされた神の契約と近いです。言い換えれば、神様は約束され、その約束を必ず守られるということを、この変えることのできない二つのことという言葉に凝縮しています。この契約と誓いを守られる神様の誠実とは何でしょうか？18節の御言葉のように、
神様は約束され、使われるとき、いつわることが起きにならないからです。神様は私たちのすべてを知っておられます。そして私たちが何をするかもすでにご存知です。問題は私たちにあります。私たちは神様を、神様を欺こうとする習性を持っています。これは神様を信じるときに最も注意しなければならない部分です。使徒の働き5章のアナニアとサピラを見てください。彼らは神様の前で自分の財産を売って生徒たちと使えると言いました。しかし、お金を見ると、その思いはあっても、最初の決心の通りに進むことができませんでした。結局、神様を欺き、人々の欺くことを知ってしまいました。私たちの心は本当に足のようです。あちらこちらに揺れる足のような姿が私たちにはあります。私たちはこれを認めなければなりません。詩編20編7節には私たち罪人の根本的な姿が出てきます。あるものはいぐさ車を誇り、あるものは馬を誇る。어떤 이는 전차를 사랑하고 어떤 이는 기말을 자랑하지만 여러 히토비토니와頼れるものをすべて頼った後で、やっと神様のもとに来ます。もちろん、その時でさえ、神様のもとに来るようでいて、来ることができない愚かな人々もいます。神様に似たものを探していくのです。しかし、神様の人々は支援20編7節のご案と8節に次のように言います。先生よろしくお願いします。はい。しかし、私たちは私たちの神、主の皆を誇ろう。彼らは膝をつき、そして倒れた。しかし、私たちは立ち上がり、まっすぐに立った。 우리는 주 우리 하나님의 이름만을 자랑합니다. 대적들은 엎어지고 넘어지지만 우리는 일어나서 꿋꿋이 섭니다. 아멘. ところで、ここで言う私たちとは誰を指しているのでしょうか？ 20編、6節です。先生よろしくお願いします。今こそ私は知る。主は油を注がれたものをお救いになる。主は右の手の救いの力を持って、聖なる天からお答えになる。 나는 이제 알았습니다. 주님께서 기름을 부으신 왕에게 승리를 주시고 그 거룩한 하늘에서 왕에게 응답하여 주시고 주님의 힘찬 오른손으로 왕에게 승리를 안겨주시는 분이심을 알았습니다. 아멘. 神様から注がれた者たち、すなわち聖霊の油注ぎを受けた私たちを指しています。神ご自身が私たちを顧みてくださいます。私たちは神の言葉よりも人の言葉をもっと信頼する人が多い時代に生きています。しかし、生徒の皆さんは、ただ神様を信じる信仰の中で、神様の約束
と誓いを見つめてください。すると私たちはまだ尋ねるでしょう。神様が偽りを言われない証拠はどこにあるのかと言うでしょう。生徒の皆さんは何と答えますか？ 20 節です。先生よろしくお願いします。イエスは私たちの先駆けとしてそこに入り、永遠にメルキゼデクの位に等しい大祭司となられました。 예수님께서 나서서 달려가신 분으로서 우리를 위하여 거기에 들어가셔서 멜기세덱의 계통을 따라 영원히 대제사장이 되셨습니다. 아멘. 사키오도 소세키 고쇼데 카미사마다케가 사카레타 기세이노 아이다오 타이마츠 또시테 토라레타 또 이마시다. しかし、その犠牲の間を通らった神様が、ご自身の御子イエス・キリストを私たちのために十字架で死なせてくださいました。二つに裂かれたわけではありません。しかし、私たちのために引き裂かれました。私たちのために裂かれた犠牲のように血を流されました。十字架で死なれた後、死を確認するために、心情にやりかぎ裂かれた時、水と血をすべて流されました。裂かれた犠牲のように十字架の上で死なれたのです。これはアブラハムにされた誓いの通り、神ご自身が私たちの罪に対価の支払ってくださったということです。神様の契約と誓いによって、そしてその契約と誓いの通り、イエス様は私たちのために十字架で生贄となって死なれました。見よ、世の罪を取り除く神の子羊と叫んだバプテスマのヨハネの言葉のように、私たちのすべての罪を負われました。神の御子が死なれたことで、神様の約束誓いが偽りではないことを証明されました。私たちはこの神様の契約と誓いによって、私たちの中に置かれた魂の怒り、すなわち神に向かう信仰が揺らかない生徒として召されています。そしてそれだけでなく、私たちは必ずあなたを祝福し、あなたを大いに増やすと言われた通り、私と共におられる神様と歩む生徒なれることを願います。アメン。アーメン。私は必ずあなたを祝福し、あなたを大いに増やすと約束された主イエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊の慰めと交わりがエデン福音教会の生徒ともにありますように。アメン。アーメン。